挨拶しましょう。お昼ご飯食べた後のご挨拶みんな。そうだね。皆さんこんにちは。大島先生からあったね、本当は3月3日の日です。なんていう日か知ってる？さあとね、桃の節句って言ったりするんだよ。もともとは女の子が優しく美しく育つようにってお祈りする日だったんです。それでおひな祭りには何をする？人形を飾る。お人形のことをなんて言う？そう、おひな様と言います。おひな様の顔をよく見てごらん。ちょっとね、小さくて遠くからだからね、よく見えないかもしれない。後でよく見てください。白い顔、白い顔だね。どんな顔してる？真面目な顔してる。園長先生にはね、すごくね、優しいお顔に見えるんだけど、どうだろう？意地悪なお顔に見える？見えないよね。ピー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 泣き虫のお顔に見える？見えないよね。とっても綺麗で優しいお顔に見えます。なんでかわかる？みんなもおひな様みたいに優しい人になってほしいっていう思いを込めているんです。昔々はね、おひな様ってこういうふうに飾らなかったんだって。紙あるでしょ、ああいうのを人の形に切って、人の形にして、それでね、川に流したんだって。それは昔、それがだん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 豪華になっていって、おひな様になったんです。その流す時も、子供たちが、女の子が、すごく優しくて、美しくなるようにって願いを込めたそうです。どうですか皆さん、特に女の子、優しいですか？美しいですか？そうですね。じゃあ男の子は女の子に優しくしてますか？してるよね。大丈夫？意地悪したりしません？してないよね。もし間違って意地悪しちゃったりしたらどう言うんだっけ？そう、みんなよく覚えてるね。3学期の宿題だったね。もし間違っちゃったらごめんなさいって謝るんだよね。それも優しさから来てます。どうぞ皆さん、もう一回後でね、おひな様をよく見て、皆さん優しい気持ちになってください。これからね、おひな様にまつわることまた先生たちがいろいろやってくれます。楽しみにしていてください。はい、以上です。